送られてきた最新型の掃除機とは。いや、だからですね、この掃除機使い物にならないんですよ。最近買ったこの掃除機全然使い物にならない。段差で落ちるし、コンセント全部引っこ抜くし、カーペットに絡まって動けなくなってるし。そういったことでしたら当社の最新型のものを送りますので。最新型試作品ですが。役に立たない掃除機のクレームを入れたら最新型の掃除機を送ってもらえることになったが。で、これが最新型の掃除機。でかすぎるだろ。どんな掃除機が入って。掃除機じゃ。段ボールから出てきたのは立派なさくらんぼを持った女性。お買い上げいただきありがとうございます。こちら高性能自動掃除機の取扱説明書です。その格好、開発者の趣味らしいです。この掃除機が掃除するものを俺はまだ知る由もなかった。